はい。じゃあということで今日からスタートしました石川商店 YouTube チャンネル。何それの名前？全くだらない企画考えてまあいつものね、僕の悪い癖でね。なんだろう、もっともっと家の屋根のことを、より正確にお伝えしたいというのが、このチャンネルの目的です、スタートしたばかりなのでよくわかんない感じでスタートしますが、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は10月21日、台風が21号、21日、21号来てますね。来てますね。今これ逆なのかな、逆に映っちゃってるのかな。見ると925ヘクトパスカル、非常に強い、超大型で非常に強い。先月9月の3連休で本州直撃したみたいな、なんかノロノロ台風みたいなの覚えてます？なんとなくね。あったよね。あれが935ヘクトパスカルだって。だから前回よりも強い。なんか一部情報によると伊勢湾台風ぐらいの伊勢湾台風っていう話もちらほら出てたけど、本当なのかね。やばいっすね、それは。ちなみにね、伊勢湾台風は1959年9月21日にから発生して9月27日まであったと。9月27日。でね、強さが895ヘクトパスカル。895、それはすごいなっていうことなんだよね。でこの時の台風っていうのはさ、結構、甚大な被害がね、発生したわけなんだけれども、だって死者が4697名ってとんでもない数字だよね。すごいな。行方不明者401名。これぐらい強くなるんじゃないかというふうにも一部ね報道では出てたけれども、なんとも言えないところだけど、でも備えはしておきたいってところですよね。ただ備えっつってももうね、今日前日だからね、明日直撃。雨の中準備もね、でも建築現場は大変ですよこれ。そうですね。浅草寺の雷門でもなんかネット張って工事してましたよね。あれのネットを外さないと足場が倒れるみたいなケースが結構あるんですよね。実際いつだったっけ、その先月の台風だったかな、品川区のビル建設現場で足場が倒壊したということもあるし、台風じゃなくてもね、強風の時っていうのは確かに倒れるし、で本当に過去を振り返るとね、幼稚園児がね、それで亡くなったりとかっていう事故もあったぐらいだし、足場っていうのはね、本当台風の天敵みたいなもんだよね、本当ね。確かにそうですね。なんか台風でブラック企業だ、なんか働きに出かけさせるの企業はブラックだとかいうのあるけど、僕らあれやらないとね、えらいことになっちゃうから足場屋さんもそうだし、僕らも台風で雨漏りしてきてとかいうのね、行かないわけにはいかないんで。ただね、台風来て不幸にもね雨もったっていうことであれば、ちょっと天気回復するまで待ってもらうしかないのが現状ですね。確かにできることとできないことはあるんだけどね。ちょっと失礼ですよね。電話かかってきちゃった生中継中そうですね。なんで台風過ぎたらまず雨漏りチェックと、一回自分の目で異常がないか屋根をちょっと直視してもらう感じ、ともう一つはなんか突然来るピンポンという飛び込みの業者さんに備えましょうって感じですかね。今から見ると飛び込みの業者さんは十中八九怪しい業者だから。そうだから僕らも
たまに、ずっと屋根見てるんですよ、屋根屋さんって。別に何っていう気はなく、なんか屋根ぼーっと見てるんですけど、たまにあれ明らかに雨持ってるね、あれの家ってあるんですよ。でも声かけるかかけないかっていうのがすごく難しい議論がいつもあって、まあいろいろ見かけはするけどね、ただ部活にね声かけるのもね、まあね、うちの会社変な訪問販売やってるわけじゃないし、逆にね、うちの会社はなんか全国屋根の電話相談窓口みたいなホームページを開設していて、でそこに結構その訪問販売の業者になんか指摘されて本当かどうか確かめてほしいとか不安だとかいう電話の相談が結構来るから、実際にはかなり多いみたいですよね。2日に1回の割合で連絡来るね。確かにそうですね。なんか毎日電話かかってきてますけど、そうだね、訪問販売でとかいうのはそんなペースかな。まあ多い時はね、本当毎日のようにね、そのたんびに俺ら動かなきゃいけないんだから、大変よ。大変です。とりあえずね、もう台風が直前まで迫ってますんで、もし何か被害あった場合は屋根屋さんにね、近くの屋根屋さんに連絡を入れてもらった方がいいとは思うんだけれども、で分からない時は全日本瓦工事業連盟という、ホームページありますんで、そちらから最寄りの屋根業者さんを探していただいた方が間違いないかなと。そうですね。そうあとは結構その見分け方とかネットで検索すると、上位に良さそうな感じの会社さんが出てくるんですけど、結構どこがいいとか悪いとか見分けるの難しいんですけど、大体いいというか、古くからやってる屋根の専門業者さんっていうのを見分ける一つのポイントがあって、一番分かりやすいのは〇〇瓦店っていうのが、その〇〇が人の名字、例えば石川瓦店とか、林瓦店とか、そういう瓦さんばかり。あとは石川屋根工事店とか、石川板金とか、石川瓦工業とか、なんかそんな丸々、本当に人の名字の名前。で一番やっちゃいけないのは総合リフォーム会社。総合リフォームっていう会社さんでももちろん当たり外れあると思うんですけど、なんだろう、どっちにしろ屋根の専門家っていうのはその中にいる可能性というのはあまりなくて、だいたいそこの会社さんに行くと、屋根の専門家を一緒に連れてっていくみたいな感じになってるんで、直接それだったら屋根屋さんに連絡した方が、話は早いですよねっていうことですね。いい屋根屋さんに当たる確率が高いです。とにかく困った時は石川商店に連絡もらえれば全国の屋根屋さん紹介できる。そうねそうね。これはもう強み。確かに。伊達にね、そういう組織に加盟してるわけじゃないんだから、最寄りのね、信頼できる業者さんご紹介できますんで。そうですね。お困りの時は遠慮なく、全国からご連絡お待ちしております。じゃあ今日は10月21日の放送はここまでで。ちなみにあれかな、月曜日台風だよね。会社臨時休業とかないのかね。うちほらブラック企業だからそう交通機関が完全にシャットアウトしてる場合は自宅待機で。でも池上線止まんないからね。そう無敵の池上線ですからね。だから困ってんだよね。そういう時近いとね不便だね。そうですね。そう池上線はね止まんないっていうのが有名なんです。東急池上線ね。五反田と蒲田をつないでる電車なんですけど、五反田で山手線が止まってるとか、蒲田で京浜東北線止まってるっていう環境の中でも池上線は動いてる。なぜか動く。そう動く。大雪でも動く。台風でも動く。知らないでしょ、昔歌があったの。知らない。
池上線っていう何そんなの知らないの。あ知らない結構有名なんだよね、カラオケ行ったら結構あるんだ。知らない知らない。悲しい歌なんだこれが悲しい歌なの。それなんか取り下げてもらった方がいいんじゃないの、東急電鉄としても。いやでもね公式の歌なの。西島美恵子さんって歌手が歌ってて、で数年前かなその続編みたいな歌が、ね、知らないでしょ。全然知らない。ダメなんだったな今時の子は。いやそうなんだ、全然知らなかった。有名なんだよ。じゃあ次回放送はうちの林がなんだっけ、悲しいゲームセンソング全部女性が歌ってるからね。ああそうね、そうだね。まあじゃあその放送を楽しみにということで、では今日はこれまで。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。